東京大手町、高層のビルに四方を囲まれた一区画にその塚は今も残っています。もともとこの塚は大蔵省の敷地の中にありました。大正12年、関東大震災で庁舎が焼け、翌年この跡地に仮の庁舎を建てる工事で塚は壊されます。その後、大蔵大臣が亡くなり、工事部長が亡くなる。不幸が続くと塚を壊したたたりではないかという噂が省内に広がっていきました。昭和3年の3月、大蔵省ではこの塚に祀られたものを慰める祭りが営まれます。国の役所の中でたたりが噂され、実際に慰霊の祭りまでが行われた。それだけで十分に異様なことです。1000年前に撃たれた一人の男、その男がなぜ近代の首都の真ん中でなお恐れられ続けているのか。塚に立つ石碑は答えの形ではありません。問いの形で立っています。異業奇譚、今夜はたたる者がなぜ神になったのかを尋ねます。この塚がその首を祀ると伝える男、平将門。平安時代の中頃、関東で大きな乱を起こした男です。一族の内輪もめから争いは広がっていきました。やがて将門は国の役所を焼き、国司を追い払い、自らを親王、新しい帝だと名乗ります。これは朝廷への明らかな反逆でした。天行3年、西暦で言えば940年、将門は追討の軍に撃たれます。跳ねられた首は都へ送られ、晒し首にされたと伝わります。その首が東の空へ飛んでいった、そんな話も語り継がれています。けれど、首が飛ぶという物語は、撃たれてからずっと後の時代の書物に現れるものです。940年に起きたこととしては扱いません。これは、後の世が将門に重ねていった姿です。その首がやがて東国へ戻り、この地に葬られた。大手町の首塚にはそう伝えられています。さて、ここからがこの男の奇妙なところです。朝廷に背いて撃たれた藩と、その将門が後のように神として祀られることになります。首塚のそばには古くから一つの社がありました。今の神田明神。その社の伝えによれば、14世紀の初め、この塚の周りで天変地異が続き、人々を悩ませた。疫病が将門のたたりだと恐れられた。そこで一人の遊行の僧が将門の霊を手厚く慰めます。そして延享2年、西暦1309年、将門はこの社に神として合わせ祀られました。時代は下り、徳川家康が江戸に幕府を開きます。神田明神は江戸城の表鬼門を守る位置へと移されました。撃たれた藩とはいつしか江戸という都市を守る側に立っていたのです。今もこの社に祀られる将門は災いを除く神とされています。そして話は冒頭のあの首塚に戻ります。近代になっても将門のたたりは語られ続けました。首塚が壊されたのは大正13年、大蔵大臣が亡くなったのはその2年後、工事部長が亡くなったのはさらにその翌年です。塚を壊した工事と数年を隔てて起きた死、その2つを人々は一本の線で結びました。塚を壊したから人が死んだのだと。このたたりが本当にあったのかどうかを確かめる術はありません。今も国税庁が紹介するその記録でさえ、たたりは噂されたと記すにとどめています。けれど、ここで立ち止まってみたいのです。なぜ数年を隔てた出来事までが一つのたたりとして結ばれていったのか。たたりとは出来事そのものではなく、出来事と出来事を結ぶ物語でもあるのかもしれません。撃たれた藩とは、やがて人々を守る側に立っていた。そして、その死からずっと後まで新しいたたりの物語を書き足され続けている。誰が、いつこの男の向きを変えたのか、それはまだ語られていません。将門だけではありませんでした。将門より一世代ほど前に、同じようにたたる者から神へと変わっていった人がいます。菅原道真、学問に秀で、右大臣にまで上った平安の貴族です。けれど、政争に敗れ、九州の太宰府へと左遷されます。そして、都に戻ることのないまま、その地で亡くなりました。道真が亡くなった後、都では不幸が続きます。彼を陥れた者たちが次々と世を去り、
災いや疫病が都を襲いました。人々はそれを道真のたたりだと恐れます。そして930年、朝廷の会議が開かれていた清涼殿に雷が落ちます。その場にいた高官が雷に打たれて命を落としました。その落雷からおよそ3ヶ月後、これを目にした帝もまた崩御します。雷に打たれた宮中、人々の恐れは頂点に達しました。たたる道真の御霊は神の雷と結び合わされていきます。道真の霊を慰めようとする動きはやがて一つの社へと結びついていきます。947年、京の北野に道真を祀る社が建てられました。後の北野天満宮です。けれどここで面白いことが起こります。たたりを鎮めるために祀られたその神の上に別の顔が重なり始めるのです。道真は生前類いまれな学者でした。やがて人々はこの神を文の神として詩や学問の神として仰ぐようになります。けれどそれでたたりの顔が消えたわけではありません。文の神として崇められるようになったその後にも道真の霊はなお恐れられていました。託船が下り夢枕に立ったと語られ、その霊を鎮めるように高い位が次々と送られていきます。怨霊から全身へ一度に姿を変えたわけではなかったのです。古い顔が消えて新しい顔になったのではありません。たたる雷神の上に学問の神という顔が静かに重ねていった。最も恐れられた顔の上に今最も親しまれている顔が重なっている。道真とはそういう神なのです。正門と道真、討たれた藩徒と左遷された貴族、生まれも立場もまるで違う二人が同じ道をたどっていました。たたるものを神として祀る、これはたまたま起きた二つの例外なのでしょうか。そうではありませんでした。正門が生まれるよりも前、863年、平安京の新泉園では疫病をもたらすと恐れられた霊を集め、鎮める祭りが営まれていました。御霊会。その記録は正史である日本三大実録に残されています。たたる霊を追い払うのではありません。名を呼び、場所を与え、供物を捧げる。外にいた恐ろしいものをこちら側に座らせる。恐るべき力を祭祀によって秩序の内側へ迎え入れる。御霊信仰と呼ばれるこの考え方は、正門の時代にはすでに形になっていました。そしてこの信仰にはその先がありました。たたりをただ消そうとしたのではありません。たたりをなすほどの力を持つ霊だからこそ、それを鎮めることができたなら、その力は今度は人を守る側へ回る。人々はそう考えました。正門も道真も、たたる霊を祭祀の内側へ迎え入れるところからその変容は始まりました。ただし、その後に重なった顔は同じではありません。これで冒頭の問いには答えが出たように思えます。たたる者は祀られて神になる。けれど、では祀れば怨霊は神になってそれで終わるのでしょうか。ここにもう一人祀られてもなお終わらなかった者がいます。崇徳院、かつて帝の位にあった人です。権力をめぐる争いから崇徳院は弟である後白河と対立します。保元の乱、崇徳院の側は一夜で敗れました。敗れた崇徳院は讃岐、今の香川県へと流されます。そして二度と都へ戻ることはありませんでした。ここからの崇徳院を語るのは保元物語。その死からしばらく後に書かれた軍記物語です。つまり私たちがこれから見るのは史実そのものではなく、後の世が思い描いた物語の崇徳院です。保元物語はこう語ります。配慮された崇徳院は讃岐で経を移した。それを都へ収めてほしいと送った。けれど朝廷はその経を受け取りませんでした。経に呪いが込められているのではないか、そう疑ったのです。経は讃岐へ送り返されてしまいます。この時崇徳院の悲しみと怒りは限界を超えたと語られます。自らの地でこう書き記したと。この上は大魔縁となって王を取って民となし、民を王となそうと天下を呪う言葉でした。血で誓ったというこの凄まじい場面も、大魔縁という恐ろしい姿も崇徳院の時代の記録が伝えるものではありません。後の世が
少しずつ書き足していったものでもあるのです。では、崇徳院が長く祀られなかったのかといえばそうではありません。崩御からわずか13年後、1177年、朝廷はそれまで讃岐院と呼んでいた院に崇徳院という追号を送ります。さらに京には、その霊を慰めるお堂や社が設けられていきました。鎮魂はすでに始まっていたのです。道真では、たたる雷神の上に学問の神という顔が重なっていきました。崇徳院にも鎮魂の祭りは早くから捧げられた。では、崇徳院もまた道真と同じように穏やかな顔を重ねていったのでしょうか。それから700年、幕末、国が大きく入れていた時代のことです。崇徳院の御霊がもう一度京都へ迎えられることになります。この時、時の帝が願ったのは2つ。異教に眠る崇徳院の御霊を慰めること、そして揺れる国をその御霊に守ってもらうことでした。鎮めるために祀る、その力に今度は守ってもらう。700年前、新泉園で見た手つきが形を変えてここにもありました。こうして1868年、崇徳院を祀る社が京都に創建されます。今の白峰神宮です。さらに時代は下ります。崇徳院が亡くなって800年にあたる昭和39年、西暦1964年、讃岐の御陵には天皇の勅使が使わされ、800年の式年祭が営まれました。これだけをもって今も怨霊として恐れられているからだと言い切ることはできません。けれど800年を経てもなお、崇徳院の死とその御霊が皇室の祭祀の中に記録され続けていたことは確かです。道真の顔が穏やかに移り変わっていったのに対して、祀られてもなお崇徳院の怨霊の顔は消えませんでした。神として鎮められても物語の中では天狗であり続けた。以前このチャンネルで天狗を訪ねた時、その影の奥にこの人がいたことを思い出す方もいるかもしれません。鎮められ、祀られ、それでも消えなかった顔があります。正門、道真、崇徳院。今、この3人はしばしばひとまとめに語られます。けれど、3人の怨霊の物語は、それぞれ別の時代に、別の場所で、別の文脈で生まれました。3人が初めから一組の怨霊だったわけではありません。後の世が3人を並べたのです。そして3人を並べてみると、同じ祀るという手つきのその先で、恐れの残り方がまるで違っていたことに気づきます。道真は怨霊の顔が後ろへ引き、学問の神という顔が前に出ました。今、道真のたたりを語る声はもうほとんど聞こえません。崇徳院は祀られた後にも大魔縁の顔、天狗の顔が物語の中に残り続けました。800年を経て、なおその死は記憶されていました。そして正門は近代になってからも新しいたたりの物語を書き足され続けています。首塚をめぐる噂は平成に入っても絶えることがありませんでした。怨霊の顔が後ろへ引いたもの、怨霊の顔が物語の中に残ったもの、そして近代になっても新しいたたりの物語を書き足されたもの、同じ御陵信仰の手つきの先で、恐れの残り方はこれほどまでに違っていたのです。大手町のあの首塚に戻りましょう。人は恐ろしい力をただ遠ざけようとしたのではありませんでした。祀ることでその力をこちら側へ迎え入れてきた。たたるものを神に変える。その手つきそのものがこの国の神の形だったのかもしれません。けれど、迎え入れたその力が本当に静まったのか、それとも顔を変えて今も生き続けているのか。1000年を経てなお恐れられ、時代を超えて新しい物語を書き足されてきたあの塚。この動画を作っている間にも一つの出来事がありました。ある配信者があの首塚で石碑によじ登りふざけてみせた。礼を書いたその振る舞いは大きな非難を浴びました。そしてその数日後、関東の広い範囲を突然の激しい雨が叩いた。牛三つ時、茨城県の南部を震源とする地震が関東を揺らしました。震度は5弱。震源の近くにはかつて正門が成長を置いた土地があります。この2つに関わりがあるのかどうか、それを確かめる術はありません。けれど人々はすぐに結びつけました。正門のたたりだと。塚を壊した工事と数年後の死を結んだように。
今また無礼と自信が一本の線で結ばれた。私たちが今見ているのは、新しいたたりの物語が生まれるその瞬間なのです。あの石碑の下に何が眠っているのか、一人の武将なのか、それとも千年をかけて人々がそこに重ねてきた恐れの物語そのものなのか、私たちにはまだわかりません。異形来た。また次の夜に。